長崎港到着しました。それでは疲れたんで一旦宿に戻りたいと思います。今日の宿に到着しました。アルマスゲストハウス。今日俺が泊まる部屋はこちら、4人ベッドの下のところ、こちらですね。宿の Wi-Fi 爆速で助かります。作業スペースの台はこちら、洗濯機もついてます。共用の洗面台、共用のトイレはすっきり清潔、共用のシャワールーム。みんな気になる水圧チェックします。まずですね、南蛮線来航の鳩場跡、稲佐山のロープウェイ乗り場にやってきました。稲佐山ロープウェイは1250円。稲佐山展望台に到着しました。長崎の稲佐山は世界三大夜景の一つ、モナコ、上海に続いて長崎稲佐山が認定されました。街側も綺麗ですけど、海側も相当綺麗ですね。夕暮れ前の展望台からの眺めも綺麗ですね。見てください、この素晴らしい夜景を。世界三大夜景なのが納得できますね。長崎県からチャンネル登録よろしくお願いします。富士神社駅にやってきました。西浜町駅にやってきました。そろそろお腹空いてきたんで夜飯食いに行きたいと思います。銅座町の通りにやってきました。この辺飲み屋さん多いんでどっか入ってみたいなと思います。一口餃子の雲龍亭さん入ってみたいと思います。今日は歩き疲れたんで生うまそう。これは絶対お酒進むやつ。ニラの苦さが相まってめちゃめちゃお酒進む。卵とろとろ。雲龍亭名物一口餃子来ました。この餃子口に入れるとジュワッとしてめちゃめちゃ美味しい。つまみ美味しいってことはビールもすぐ開いちゃうよねってことです。札幌生ビール。そうですね、ニラとじにしよう。はい。すいません。肝1、筋1、ニラ1でお願いします。様子見ですね。めっちゃ美味しい。はい。
すぎてすぐ完食。ごちそうさまでした。雲龍亭さんごちそうさまでした。めちゃめちゃ美味しかったです。この辺りは長崎一の飲み屋街なんですかね。結構飲み屋さん多いです。思案橋横丁、雰囲気のあるお店ばっかりでどこも魅力的で迷っちゃうけど、焼き鳥で美味しそうなお店見つけたんで行ってみたいと思います。焼き鳥武将門行ってみたいと思います。まずはプレミアムモロツ生いただきます。鶏皮と初きました。居酒屋一軒行くのと同じぐらい。自分だったらよっぽど天神の大通りとかの屋台の方がいいですし。ぼんじり美味しそう。こんなでっかい。気分がいい感じでしたら、でも早く帰って早く心配ですよ。じゃあ今どこ行ってるんですか？で初めてヒラマサってやつ食って美味しいでしょ。刺身食える。答えがすごいですね。わかりますわかります。美味しかった。焼き鳥武将門様、めちゃくちゃお客さんと喋って楽しかったです。ごちそうさまでした。中央橋にやってきました。夜の長崎はまだまだ静かですね。宿に帰ってきました。共用のユンタクスペース。宿からの外の眺めです。おはようございます。宿を後にしました。今日は一日長崎市内を観光したいと思います。出島表門橋です。出島ワラン商館跡はキリスト教の布教できたポルトガル人を収容するために作られた出島の入り口の門ですね。こちらは。それでは路面電車に乗って平和公園に行きたいと思います。平和公園駅に到着。平和公園はもともと長崎刑務所浦上刑務支所があった場所なんだって。長崎平和記念像、右手は原爆の脅威を示し、左手は平和を願う手だそうです。長崎原子爆弾落下の中心地です。長崎原爆資料館行ってきました。核戦争は改めて使っちゃいけないと学びました。世界中が平和でありますように。浦上天主堂にやってきました。中は撮影できないので入れませんが、すごくレンガ造りの立派な建物です。入り口にはヨハネ・パウロン2世の銅像があります。それでは路面電車に乗ってグラバー園に向かいたいと思います。グラバー園へは新地中華街で乗り換え。路面電車は140円で均一料金です。大浦天主堂駅に到着。駅の横にはすぐ綺麗な川流れてます。大浦天主堂を向かう途中には軍艦島ミュージアムもあります。グラバー園に向かっていく坂ですね。ボーリング発祥の地、岩崎本舗の豚の角煮まんじゅうを買いました。中の角煮はトロトロで、外の白いところはふわふわ。グラバー園に到着。坂の町長崎だからかわかんないんだけど、平和記念公園にも外にエスカレーターあったし、グラバー園にもある。めちゃくちゃ助かるね。目の前には昨日軍艦島クルーズで撮った三菱の造船所がしっかり見えます。三菱第2ドッグハウスです。フリーメイソンロッジの門。
まさかこんなところでフリーメイソンの名残があるとは。リンガー住宅、西洋造りの住宅はもう面構えが違いますね。めちゃめちゃおしゃれ。リンガー住宅の前からは三菱の造船所が一望できます。長崎まさかの西洋料理も発祥の日がある。発祥マジで多いな。高島炭鉱の開設に携わったグラバーさんのグラバー邸。グラバー邸からの高台の景色も半端なく綺麗です。トーマス・ブレイク・グラバーの像。グラバーさんはキリンビールの前身会社ジャパンブルワリーカンパニーの創業にも尽力してくれて、今俺がビール大好きなのもこの人のおかげなんだ。ありがとうグラバーさん。世界文化遺産の大浦天主堂にやってきました。そろそろ腹減ってきたんで昼飯食いに行きたいと思います。ちゃんぽん発祥のお店四海楼に昼飯食いに行きたいと思います。四海楼の席からは海が一望できます。歩き疲れたんでご褒美に昼から札幌生ビールチュー。長崎といえばちゃんぽんだよねっていうことで、四海楼の元祖長崎ちゃんぽんいただきます。うまそう。麺もコシがしっかりあって、俺が知ってるちゃんぽんよりちょっと麺しっかり太め、コシもあって美味しい。ちゃんぽんのスープうまみはあるんだけど、意外とこってりしてなくてあっさりしてて飲みやすい。四海楼さんのちゃんぽん美味しかったです。ごちそうさまでした。中国歴代博物館孔子楼にやってきました。入場料660円です。雨の中新地中華街にやってきました。土砂降りの中、長崎といえばちゃんぽんだけじゃなくて皿うどんもっていうことで宝山楼さんに到着。土砂降りの中歩いてたら何もすることないよねってことで、朝日スーパードライのチューいただきます。宝山楼の細麺皿うどん来ました。めっちゃ美味しそう。細麺のパリパリ麺もめちゃくちゃ美味しい。野菜にトロトロに絡んだあんがお口の中に入れるとめちゃめちゃ熱い。味変で特製のお酢をかけて食べたいと思います。この特製のお酢かけるとコクが出てめちゃめちゃ美味しくなる。いやー、宝山楼さん美味しかったです。ごちそうさまでした。港町公園にある中華風の門を抜けると長崎中華街が見えます。ここが一番中華っぽいですね。異国情緒も感じて歴史も勉強してきたので、今度は長崎美術館に行きたいと思います。長崎美術館到着。さすが美術館だけあって通路だけもうめちゃめちゃおしゃれですね。左を見るとさっき言った出島ワーフ。長崎県美術館の行ったら展、非常に面白かったです。長崎県美術館屋上にも庭園あってめちゃめちゃおしゃれだった。
長崎駅前到着。現在工事中の長崎駅前にやってきました。長崎には西九州新幹線なるものがあるんですね。初めて知りました。アミュープラザ内にあるカフェ海野でお茶していきたいと思います。こちらの海野さんは食べるミルクセーキが名物みたい。それと自分は、フルーツサンドがここはフルーツサンドも有名なのでハーフサンドセットを注文しました。フルーツサンドハーフサイズセット来ました。バナナ、みかん、キウイ、パイナップル、なんだろうこれ、みかん、バナナかな。この生クリーム甘すぎなくてめっちゃうめえわ。海野さん、コーヒー以外にもお酒も飲めんじゃんこれ。長崎来てまだ魚食べてないよってことで朝次郎行ってみよう。まずはキリン一番搾りチュー。長崎名物魚のすり身の磯辺揚げきました。魚のすり身が身がぎっしりです。サーモン、イカ、ヒラスにマグロ、そしてマダイですね。マダイも身が甘くて、このヒラスのお刺身がコリッコリ感めちゃくちゃうまい。長崎県来たらこれ飲まなきゃねってことで、壱岐スーパーゴールドの水割りいただきます。昼でも夜でも朝次郎美味しかったです。ごちそうさまでした。長崎駅前の県営バスターミナルから空港行きへバスへ乗っていこうと思います。長崎空港行き4番乗り場ですね。それでは空港行きのバスに乗りたいと思います。長崎空港到着しました。これにて長崎編終了。次回は高知へ行きます。お楽しみに。トムのグルメ旅は一人旅専門チャンネル。グッドボタン、高評価、チャンネル登録よろしくねー。